直流電動機の効率。1、始動時の電気子抵抗 R を求める。2、定格運転時の入力電力 P-in を求める。P イコール VI。3、同尊 PC を求める。PC イコール RI 事乗。4、効率を求める。入力分の出力。